ガンダムジリウスは漫画「機動戦士ガンダム8」に登場する主人公機です。外宇宙探査計画における船外活動用モビルスーツとして開発された機体で、非常に高い汎用性を持っています。作中では複数のガンダムジリウスが存在していることが示唆されていますが、本編プロローグ時点ではジリウスが残された最後のガンダムと紹介されており、主人公ナオミ・スバルが登場しています。今回はそんなガンダムジリウスとガンダム8のストーリーについて解説させていただきます。まずガンダム8の舞台となるのは、西暦がはるか昔となる古暦2026年。本作では宇宙世紀シリーズのように地球を環境汚染から自然回復させるため、多くの人類は地球から離れ太陽系内に浮かぶ核コロニーを生活拠点としていました。ただ宇宙世紀シリーズでは地球の価値が高かったものの、本作では政治経済の中心が木星圏へと移動したため、すでに地球は片田舎となっていて、地球で暮らすことはステータスとは考えられていません。そんな本作の世界では、ある時最後の宇宙戦争と呼ばれる戦乱が起きました。その後第7世代と呼ばれる人類が平和憲章のもと、太陽系内の国家と巨大企業を統括する太陽系同盟と呼ばれる国際機関を樹立しました。ガンダム8において人類は宇宙に適応させるべく遺伝子操作を続け、世代を重ねるごとにその能力を拡張していきました。ただその中でも第6世代は非常に好戦的で、世代の中では競争こそが人類に進化を促すという考えが蔓延していました。そのため宇宙に進出しても相変わらず人類は争いをやめられなかったのですが、その後生まれた第7世代は高い共感能力を持っており、世代としての結束力が非常に高くなっていたのです。結果として強固な団結力を持った第7世代が最後の宇宙戦争を終結させ、太陽系内の国家を統括する太陽系同盟を樹立。こうして食料、エネルギー、宗教、領土といったあらゆる問題が解決され、恒久的な平和が実現しました。しかし平和は長くは続かず、次第に歪みが生じ始めます。その原因となったのが、人類8番目の進化種として古暦2002年頃に誕生した主人公ナオミ・スバルたちエートと呼ばれる新人類です。総じて学習能力が高い点が特徴となっており、第7世代が15年かけて学習することをエートは10年も経たずに理解できます。ただ遺伝子操作を行っても全ての子供たちがエートとなるわけではないようで、エートとして生まれてくる割合は新生児の1割以下とされています。そんなエートの社会進出が始まったことで、第7世代の中にはエートが自分たちが作った平和な社会や地位を脅かす存在と考える者もおり、反エートコミュニティ7つの誓いが発足されています。こういった情勢の中、統治国家太陽系同盟は壮大な外宇宙探査計画を発動しました。この探査計画は本編から200年ほど前、土星の輪の中で全長50メートルにも及ぶ巨大生物の死骸が発見されたことに起因しています。その生物は太陽系内のどの生物とも違う未知の物質で構成された肉体を持つ外宇宙生命体でした。人類はこの生物をマザースワンと名付け、研究を進めていきます。その過程でマザースワンが星を渡るための恒久的なエネルギーを持ち、人類をはるかに超える長寿ということが判明しました。研究を経てマザースワンが人類の発展と飛躍に貢献すると考えた太陽系同盟は、第2のマザースワンを見つけるため本格的な外宇宙探査計画を立案。そして太陽系同盟はこの計画を実現するべく約20年の月日と莫大な予算を投じて、全長 30km にも及ぶ小型コロニー級の外宇宙探査船アトランティスを建造。完成に合わせて探査計画の参加者を募りました。この参加者になる方法は2つあります。1つはアトランティスの市民となること。探査が何十年もの長期間になることを見越して、アトランティスの内部には人口10万人が住める小型コロニーが内包されており、船の中には町が形成されています。そのためその町の市民となり、外宇宙の旅に参加するということです。もう一つの方法は乗組員としてアトランティスに乗ること。ナオミなどエートの若者の多くはこの乗組員志望としてアトランティスに搭乗しており、船内に用意された教育施設で訓練を受けた後、
訓練結果に応じて各部署に配置されました。アトランティスの乗組員には主に4つの部署が用意されており、船の安全航行及び有事の際は司令部を担う環境要員、船のシステムを担う機関要員、船内の円滑な環境を整える保全要員、そしてモビルスーツの操縦及び運用にあたる船外活動要員たちです。この船外活動は最も過酷と考えられていたため、彼らが使うモビルスーツにも不測の事態に備えた高度な汎用性が要求されました。こうして数社の入札と数年間に及ぶトライアルを勝ち抜き、正式採用された機体が ES-01 ガンダムジリウスとなります。当初ジリウスを開発したイーストエンド社は、船外活動用モビルスーツとして軽量型主力モデル EA300 マージムを開発。その後、マージムの基礎システムにマザースワンの一部を使ったバイオテクノロジーを利用した機体であるジリウスの開発に成功しました。そのためマージムをジリウスのパイロットたち向けの訓練機として運用し、ジリウスが実際の船外活動用として使用されています。ジリウスはその開発経緯の通り、戦闘用の兵器ではなく、あくまで宇宙での船外活動を想定した作業用マシンです。ただし実際は過酷な宇宙であらゆる事態に対応できるよう高い汎用性を与えられているので、結果として戦闘にも秀でた万能機として完成しています。ちなみにガンダムという名は開発コンセプトである Astronaut's machine is a next-generation universal genius that realizes the dream of global. 宇宙飛行士のためのマシンは人類のための夢を実現する次世代の万能機であるの頭文字を並べ替えたアナグラムです。またマザースワンのバイオテクノロジーを組み込んでいることから、従来のモビルスーツとは一線を画す性能を持ちます。最大の特徴としてオプション兵装として背部にフェザーエクステンションが搭載されています。名目上は放熱板とされていますが、マザースワンの研究から生まれた独自の最新技術が使用されており、人知を超えた力を持ちます。まだジリウスの活躍シーンが少なく謎の多い兵装ですが、作中の描写を見る限り、内宇宙生命体のものと思われる膨大な数のプレートを操作し、広範囲攻撃を行うことが可能です。またプレートを自身に付与することで機体の自己修復も可能です。ただこれらの能力は搭乗者に相当な負荷を強いるようで、フェザーエクステンションを使用した後、ナオミが吐血している描写がありました。しかしフェザーエクステンションを使わずとも非常に高い戦闘力を持ちます。武装としてはミドルレンジとロングレンジを切り替え可能な ES-ARMS-011 ビームライフル、軽量で高出力が売りの ES-ARMS-201 ビームサーベル、こちらはマージムのものと共通となっています。そして耐熱耐衝撃性に優れ、先端部を攻撃にも転用できる ES-ARMS-501 シールドを装備しています。またその他の兵装として長距離移動用のキャリアモジュールとなるバックウェポンシステムが用意されていました。装着すると機体を丸ごと覆うほど大型の兵装で、後方にはブースターらしきものが装備されているほか、機首側にはジリウス用のライフルを装着します。戦闘中域到着後はパージしてライフルを拾い、モビルスーツ形態で戦うことになります。作中では ES シリーズの最新兵器として2機が登場。7つの誓いと名乗る武装集団に拿捕された木星1シャトルの救出作戦に導入され、ナオミとナオミのライバルクインスレオンの登場機となり、バックウェポンシステムを装着して出撃。2人は卓越した操縦技術でアステロイドベルトをくぐり抜け、武装集団に気づかれることなくシャトルに接近。そして圧倒的性能を持って武装集団のモビルスーツ10機ほどを一瞬で鎮圧。世間にガンダムとエイトの能力の高さを知らしめました。なおプロローグで描かれた本編の4年後となる2030年にはクインスのジリウスは存在せず、ジリウスはナオミの乗る機体のみとなっており、これが人類に残された最後のガンダムとされています。2030年、地球はマザースワンのような外宇宙生命体によって侵略されており、生存者はたった258名という絶望的な状況に陥っていました。残された人類もシャトルで地球を脱出しようとしており、ナオミとジリウスは脱出するシャトルを援護するため迫り来るクリーチャーたちにたった一機で立ち向かっています。なお
クリーチャーの中にはガンダムを模した個体も存在しています。この個体を見た際、ナオミが苦悶の表情を浮かべているため、もしかしたらガンダムタイプのクリーチャーはクインスのジリウスが乗っ取られた可能性もありそうです。なお、外宇宙探査計画はジリウスの完成とともに本格的に始動するはずでしたが、直前になってエイトの遺伝子に重大な欠陥があり、エイト同士では子供を作れず、エイトと第7世代の子供は必ずエイトになるという研究結果が発表されました。つまり将来的には全員エイトになってしまうので、子孫を残せなくなってしまうということです。この人類絶滅の危機を予感させる発表は、第7世代によるエイトの排斥運動を加速させてしまい、エイトを中心とした外宇宙探査計画は無期限延期に追い込まれてしまいました。現在はナオミたちの管制官であるマリアネラ・ラサラが中心となり、エイトの権利平等のために活動しているため、マザース湾や地球を侵攻していたクリーチャーをめぐる話には進展が見られません。ちなみにエイト同士では子供をなせないはずですが、プロローグではナオミとマリアネラの間に子供ができています。遺伝子の違いによる人間同士の争いとクリーチャーの介入、そして人類滅亡の危機へどうつながっていくのか、これからの展開が気になるところです。余談ですが、作中で探査計画の中心人物であるアンリ・ブルターク議員が、ガンダムは人類史の裏側にたびたび刻まれた巨神の名と言っていました。つまりガンダム8の世界には過去にもガンダムと呼ばれる兵器が存在していたことが示唆されています。本作はガンダム漫画作品としては珍しく、連載開始と同時にジリウスのガンプラが発売されるほど力が入った作品なので、もしかするとジリウスは自己修復能力を持っているので、本作は G ガンダムと単影ガンダムにつながる物語とかだったりするのかもしれません。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただけたらとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。